どうも皆さん、ゆうちゃんです。久しぶりのドラゴンクエストタクトの動画なんですけど、サボってたわけじゃございません。ガチャを引くタイミングを見計らっていただけでございます。ということで、今回は、このゴッドライダーフェスのガチャ12回しかありませんが、こちらを引いていきたいと思います。いつもだとジェムを投下しまくるんですけど、ちょっとジェム貯めといた方がいいかなと思って、今回はこのスカウトの、無料券だけでやっていきたいと思います。はい、早速最初の絵柄、スライムベスが4匹うごめいているだけですけど、ワンチャン杖の色でありますよ。これは12回しかないんで、ここで10連で一発、何かしら当てときたいところではありますけど、さて、杖の色は何色でしょうか。早速、タッチしていきたいと思います。それ、おへいね、虹確定だね。1枚は、はい、1枚だけ。もうこの辺の銀の、何ですか、このプレートですか、板ですか、これから出るモンスターにはもう期待はしておりません。なぜならもうほとんどごとつだからです。さて、虹ですけど、何かな。これはゴッドスライムじゃないね。グレートドラゴン乗ってなかったからよしとします。グレートドラゴンか。まあいいか、何にも出ないよりはマシか。あとはもう何も出ないと思うんだけど、サクサクと見ていきます。なんかジェム投下そうか迷うんだけど、はい、今回はこの結果であと2連残ってるんで、こちらもやっていきます。1回ずつ。ジェム使おうと思ったんだけど、来週からどうせまた新キャラ来ると思うんですよ。で、また再来週から違うイベント来て、なんかまた多分どうせ来るんで、取っといた方がいいかなと思って、ゴッドスライムゴッドライダーなんだっけ、あれも欲しいんだけど、そこまでかな。取っといて、ジェムを取っといて損はないかなと思うんで、このまま取っといて、来たる日に解放したいと思います。やっぱり12連とかだとしょぼくてつまんないですね、動画的には。僕的にももっとね、50連とかやっぱりやりたいんだけど、基本無課金でやってるから難しいよね。動画撮るたびに50連とかやっぱりジェムがそんなにないから課金しないといけなくなっちゃうんで、30代一般の人、こんなところじゃないでしょうか。では、また次の動画で会いましょう。